おめえが先に手を出したんだろうが。はあ、何言ってんだ。お二人とも、やめてください。こんな街中では皆さんにご迷惑が。ガヤスコネロ。物騒なもん振り回すなよ。なんだお前。私が悪いのなら後で謝るわ。あなたたちが悪いのだとは思うけど。ちっ。大丈夫です。あ、これはご親切にどうも。あなた方は確かカウフマンさんと一緒におられた。ギルドブレイブベスペリアだよ。しゃっかり宣伝してるし。いいじゃない。あんたはルーインズゲートのラーギーだっけ。喧嘩を止めたいんならまずは腕っぷしつけな。ああ、はい、すいません。どうも。皆さんを見込んでお願いしたいことがありまして。ルーインズゲートのお願いなら放っておけないね。ま、内容にもよるな。なんだお願いって。ここで話すのはちょっと。闘技場まで来てください。そこでお話しします。人に聞かれたくない話か。なんかヤバそうだね。でもルーインズゲートに顔が通ればギルドでの名も上がるし。欲張ると一つ一つがおろそかになるわよ。今の私たちの仕事はフェロー探索とエステルの護衛だからな。そうだね。うん、気をつける。でも話聞いてから受けるかどうか決めても遅くないのでは。そうだな。しょうもない話だったら断るわよ。私たちそれどころじゃないんだから。とりあえず闘技場に行ってみるか。話だけでも聞きに。